いびき、毎晩どれだけの奥様が悩んでいることでしょう。しかし、正直なところ、妻だけではなく、夫も女性のいびきの被害者であることが多いのです。興味深いのは、いびきがパートナーへの苛立ちを引き起こし、夫婦関係に悪影響を及ぼすことが何度も証明されていることです。いびきは、軟口外の振動によって引き起こされますが、多くの場合、鼻での呼吸が困難なために起こります。仰向けで寝るといびきをかくことが多いのですが、例外もあります。科学者が記録した最大のいびきの音量は69デシベルにもなります。ちなみに、空気圧式ドリル